次は手稲鉱山通り、手稲鉱山通りです。お降りの方はお知らせ願います。走行中の座席の移動は危険ですのでご遠慮願います。ご注意ください。日本除雪機製作所前でございます。お降りの方はお知らせ願います。東洋タイヤ前でございます。佐藤歯科医院にお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方はお知らせ願います。バスが近づきます。ご注意ください。57番、手稲駅南口。
丁寧な子です。24時間年中無休。売ります、買います、まとめます。エンターテインメントリサイクルストア、万代発送手稲店にお越しの方は、こちらで降りられるの便利です。お降りの方はお知らせ願います。次、止まります。ご乗車ありがとうございます。バスが完全に止まるまで席をお立ちにならないようお願いいたします。ご注意ください。風の町えりも町からのお知らせです。国の名勝、えりかなたに指定されているえりも町。水平線から日が昇る水平線の島に壮大な自然ドラマを感じていませんか。紅型アザラシと風の館が皆様をお待ちしております。次は芸名駅通り、芸名駅通りです。院外処方箋受付の手稲すみれ薬局へお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方はお知らせ願います。手稲駅南口、手稲駅南口です。手稲の氏神様は手稲神社。手稲神社へお越しの方はこちらで降りられるの便利です。お降りの方はお知らせ願います。JR 北海道バスでは各社、北かなどの IC カードがご利用いただけます。詳しくは各社ご利用案内、または IC カードご利用ガイドをご覧ください。次、止まります。ご乗車ありがとうございます。バスが完全に止まるまで席をお立ちにならないようお願いします。